シーノモータースです。本日も動画をご覧くださり誠にありがとうございます。本日ご紹介しますのは川崎 ZRX2 ですね、マーク2カラーに召し上げてあります。非常に綺麗な1台です。早速ご紹介していきたいと思います。はい、まずフロント周りからですね、ヘッドランプ周り、非常に綺麗ですね。大きなサビ腐食、レンズ割れ等出ておりませんね。小型の、ね、クリアウィンカーに変更されております。そして、ね、ブレーキはメッシュホース採用しております。そしてフロントフォークですね、オイルにじみ漏れそういったものもございません。フェンダーですね、こちらもね、飛び石による傷割れそういったものもございませんね。はい、でホイールですね、こちらもね大きなガリ傷曲がりそういったものもございません。ローターサビ腐食ね、少ない1台ですね。はい、エンジン回りいきます。ヘッドからのオイルにじみ漏れ、そういったものもございません。キャブレターからの燃料漏れそういったものもございませんね。ポイントカバー、大きな削れね、曲がり、そういったものもございません。ステップですね、こちらも純正採用しております。曲がり削れはありませんね。はい、マフラーはねブラックの集合管ショート管ですね。音は後ほどご紹介いたします。はい、後ろ足回りですね、ホイールやはり同じくね大きく、削れ曲がりありませんね。フェンダーレスキット組んでですね、リア回り小型のウィンカーでスッキリと仕上がっております。はい、反対回ってねシート、タックロールシートですが、フロントシート、リアシートともにね大きな破れ切れありません。タンクです。こちらもね大きなへこみ傷ございませんね。非常に綺麗な1台ですね。はい、タンク内をねご紹介します。はい、サビ腐食ありませんね、綺麗です。はい、では吹き上がりいきます。川崎のね水冷4気筒エンジン、非常にね人気のある ZRX2 です。しかもね綺麗に仕上がったマーク2カラーですね。ぜひ皆様の問い合わせをお待ちしております。